って出る？ちゃんと予測変化に出るようになった？そうなったらもう素晴らしいよ。どう？おお、出るようになったか。ポキちゃんは天使で可愛くて素敵で3回押したら出来上がる。昨日ハルトのコラボ配信も楽しくなかった。ポキちゃんはもう大す、すごい楽しくって、あと昨日はハルトのコラボ配信だったからお話できなかったんだけど、新潟小町さんに私が掲載されているので、ぜひ手に取ってみてください。そうなんですよ。もう私ラーメンと言ったらあそこなので、すっごい好き。人生でラーメン大盛りを初めて食べたお店があそこで、ありがとうアマゾンでありがとう。そのね、私はわかめを茎わかめに変更するのが好きなんですけど、わかめがいいよっていう方とかはわかめっていうと、わかめが半分、茎わかめが半分になったりとか、茎わかめダブルっていうと茎わかめの量が2倍になったりしね、そのお店のその注文の仕方でいい感じにカスタムできるんです。そう、あれの、そう、なんかさ、私がそのこれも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 みたいなことを言ってた時あったじゃん。もう頭がパンクしそうです、これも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 あってみたいなさ言って、そのうちの一つがまたこちらになっておりまして、コンサートレッスン期間に取材をさせていただいたんですけど、取材をしたのかしていただいたのか、あのお店に行かせていただいたんですけど、本当にやばい、まだ残ってる、まだもう一つまだ皆さんに言ってないことが残ってる。コンサート期間にやったこと、まだだよ。まだ発表されてないから言えないんだよね。そう、楽しみにしてて。そしてちょっと待って、それは否定させて、グラビアではない。それは否定だわ。グラビアではない。木本さんに紹介されましたって貼られてました。嬉しい。それみんなそう、写真撮ってきてよ。いつ頃発表？
え、いつだっけ、もうそろそろなのでは、もうちょっと後か、まだかな、今日がいつ発表とか私も聞いてないんですけど、これいつなんだ、ちょっとわかんない、初見です、初見じゃないです。はい、そのアットマーク羽の隣にカニもいるかもしれない、何店舗かあるけど、まだピカピカピッチャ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 ッてしてる、なぜ、そのどっちの、新潟市にあるどっちのお店にも行ったことあるけど、どっちも一緒、でこれさ Wi-Fi 切ったら、こんばんは、一回切った、あーどうしようかな、やだなこれ、目がチカチカするんだよな、多分ね今日土曜日だから、土曜日だからね回線がおかしいんだよ、え、やだね、混んでた？え、まあそうだよね、すごく人気の店だから、土日のお昼とかに行くともう行列してるから、みんな気をつけてね。なんでポキなの？最近よく聞いてもらえるということは、ポキちゃんに興味を持ってもらえてるっていう証拠なのではないでしょうか。肩がポキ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 、あ、今はならない、関節の間に空気が入ってポキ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 なるんですけど、それでなんかファンの方にポキモトポキモトって呼ばれるようになって、そっからポキちゃんになりました。肩の関節が鳴るからですね。いるけど、山奥にいるけどいいって、楽しんで、ちょっとやっ、もう Wi-Fi 切った、ペンライト緑白振りました、ありがとうございます。うるさかった？もう Wi-Fi 切った、あのね、でもね、あのね、もう低速だから怖いものないの、 Wi-Fi 切ったところで。もうどんだけ Wi-Fi 切っても低速は低速だから、なぜカニなのかも、もうそれは単純、カニが大好きだから。おしゃべり会ってからポキちゃんのことが気になります、ありがとう、また来てね、ポキちゃんいつでも待ってる。ポキちゃんね、あのオフラインの時暇な時あるからね、刀剣でおいで、この9月の24とか撮ってないけど、ポキちゃんは私、ポキちゃん暇な時あるからおいで、暇な時に扇風機ハンディファンでフェーってやってたら、髪の毛クラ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 ってなっちゃって、暇な時なんてない方がいいのか、いいんだからね、
ギガ不足は大丈夫？大丈夫はないんだよ。外でね、フリブイが見れないんだよね。DMM とか外で見れない。低速でも配信できる。そう、昨日できたからいけるかなと思って。月末まで低速、うん、17日くらいからずっと低速で生きてる。課金してスピードアップ。だってあのね、これさ、20歳になってまでどうなんだって思われるかもしれないけどね、携帯の料金パパとママに払ってもらってるからね、勝手にそんな課金とかできないんだよね。今ガタチューブの CM 流れてた。ゆうのやつ、ゆうのやつ、こんばんは。今鳴ったポキ。おお、鳴りました。牡蠣10個食べてお腹痛くならなかった？ならなかった、全く。元気。10月7日申し込んだ。ありがとう、会えるの楽しみにしてるね。暇な時ユーハレーンで遊ばないでください。ユーハレーンでも、ユーハレーンだけじゃないんだよ、スイスイレーンでも遊んでっからこっちもこっちも毎日 NGT メール楽しみにしてます。ありがとう。来週のオンラインもよろしく。ありがとね、みんな。そんなさ、みんなさ飽きない？ポキちゃん、そんな毎週のようにさおしゃべりで飽きない？これこれこれ。暇な時間がなければ髪の毛も巻き込まれない。そう、9月24日いたし、ありがとう。なんでそんな、みんなありがとう。もうギガ上げた方が良くない？そう思うの。使い放題にした方がいいと思うんだよ。でも行く暇がないのよ、携帯屋さんに。だからあの時騒いでたのね。そうそうなのよ。4人くらいに囲まれて、ハサミをお願いします、あーとか言って、本当にお騒がせした。今年の NST 祭り、僕はもう少年ではなくなったメンバーなんで。そうみたい、そうみたい。やったね。去年は私はあのでっかいテレビに、家のでっかいテレビに携帯つないで見てた、配信で見てたので、そこに今回私が出られるということで本当に嬉しい。ありがとうございます。花めっちゃ可愛い。花言われたことないよ、花可愛いなんて。牡蠣はレモン派、ポン酢派？ポン酢派。ポン酢の方がちょっとなんだよ、生臭い。別に言うのは生臭いの得意、別に得意なんだけど、生臭さが消える気がする。言うはレモンよりポン酢の方が好きだったね。ちなみに1ヶ月あたり何ギガまでなの？30ギガで、前の月の余ったのが次の月に繰り越しされるんだけど、いつもゼロにするから繰り越しもクソもない30からスタート。来月も30、今ゼロなんでね、繰り越されないんですよね。そうなんだよね。フリブイ見たり、メール送ったり、配信したり、人より携帯で仕事してる気がするから。仕事っていうとなんかすごい生々しいんだけど、違う、行動、スマホ使って発信みたいなのが多いから、
そう、もうなんか一番早い時は9日とかで亡くなった。あとね、今月は新しいポジションを覚えようって思ってレッスン上で動画を見まくっちゃって、ポキちゃん来ない？よかった。今日は行けなかったけど来週は参加します。ありがとうございます。あ、なんか安定してきた。そう、 Wi-Fi 切った。顎も言われたことない。仕事帰りにツタヤ行ったら牧師を流れてた。嬉しい。角田浜では角田浜にてが流れてて、ツタヤでは牧師が流れてるの。60でも足りない時たまにある。え、だよね。ゆうなもさ、使い放題にしたら一体どれぐらい使ってしまうのだろうか。言葉遣いママに怒られる。うん、そうだよ、いつも怒られてる。うまったら、おいしい。え、くそ腹立ったんだけど、言葉遣い。目を合わせたらもう終わり。イエーイ。もうみんなに言われるんだから。フリーベイってオンライン、なんかドライブとか普通に動画をパンって送られてきて、それを見ながら確認したりとか、私は DMM のアーカイブ見て、この時ここにいるなとか、ここの時はこういう動線だなっていうのを見たりするから、もうひたすらギガがなくなる。絶対さ、使い放題にした方がいいよね。あ、NST 祭り来てね、みんな待ってるよ。明るい時間だから緑白が分かりにくいかもしれないけど、来てね。また気がなくなるじゃん。もうなくなってんだもん。もう低速だからね、怖いものはないの。昨日ハルチューと食べてたアイスの銘柄は何ですか？やわもち。やわもちです。やわもちの大学芋味。ほきちゃん最終審査からお披露目まで長かった。長かった、1ヶ月以上あったよ。それで歩いたんだ。歩いてすっごい痩せた。4キロくらい、その期間で。目を見たら石になる。それドクターストーンの話。ドクターストーンって目見たら石になるんだっけ。なんか最初の何話か見たような気がするな。
みんな来てくれんの NST 祭り、わーい、ネギ畑、ふう、ネギ畑、イエーイ、ネギ畑、みんなさ、暑いよまだ、多分9月の下旬だって言ったってさ、絶対暑いし、朝早く来てくれるんでしょ、あれ北順なんだっけ、イタチョコアイス美味しかったよ、美味しかったよね、めっちゃ好きだった、前日入りマジ、そんなありがとうね、そうだよね、早いもの順って感じだよね、なになに、みんなはさどんな格好でさ来てくれるの、前回のさ NST 祭りさんの時はさ結構皆さんそれぞれのメンバーの T シャツとか着てらっしゃったじゃないですか、すごいでかい、スケッチブックとかうちわとかよく見えたよカメラで、それで今日は、今日はじゃない、今年は何のお洋服を着てきてくれるの、いう、ほら NST 松江さんのステージってさ後ろから撮ってもらってるじゃない、だからみんなさ後ろにさ18って書いてあるやつとか着てるから、あ、セーターオンティー着てるって思って、セーターオンティーがいい、ポキ系 T シャツじゃなくて大丈夫、ポキ系 T シャツの方がどっちかといったら目立つけど、すごい目立つ、まあでもカニが書いてある時点で私はすぐにでカニを捕らえる目をしてるからね、NST 祭りさんってさアーカイブが残るじゃん、だからあこの方はあの時何色と何色振ってたんだなとか、おこんな風に合いの手入れてるんだなっていう感じで見ちゃうよね、後々9月3日リバイバル公演出るんやね、いつ出んの、私ちょっと把握してないな、怖い、あ、3、4しか出てないのか、なるほどね、オッケー、3日って日曜日なんだね、オッケーオッケー、3日の昼夜ね、了解了解、これまた1、2、4人3期
かも去年スタジオ収録もあった。知ってるよ、真似したもん。ゆうもゆうなハートスケッチブックバーンってやるやつ。3日出ます、私。こんばんは。え、配信でもやったんだよ。あの時の先輩たちってマジですごいよねって言って、ユウもみんな質問して、あの時の質問って言ってさ、質問してもらってさ、パーンやった、真似した。3日はゆなちゃんポジションどこ、どこでしょう、どこでしょう。でも絶対わかるよね。オンラインおしゃべり会ありがとうございました。ありがとうございました。嬉しい、ありがとうね。 NST 祭り土曜日だよ。今回はポジ読める、読めるね。みんな、みんな、なんか久しぶりに顔に落書きしたいし、スライムも作りたい。3日のポジション分かったかも。分かるよきっと。3日の出演メンバーを見てもらえれば。おしゃべりありがとうございました。3日はなんとか当てなくて。ねえ嬉しい、こりゃネギ畑あるんじゃない。ゆうなちゃんと話足りない。そんな嬉しいこと言ってくれんの。じゃあ今度また喋ろうね。なんか友達みたいに言っちゃった。じゃあまた今度喋ろうとか言って、また来てね。リーカ様がいるか、募集で結婚するんかな。多分ね、多分そうだよね。結婚しよう、ラスベガスに着いたらすぐに、ちゃっ、楽しいんだよね。3日ポケグッズ装備で公園に挑む。嬉しい、ないじゃんあんまり、ゆうのグッズなんて。お腹いきました。お、美味しかったでしょ。でも有名だよね、新潟市で言ったら。ネギって美味しいよね。だからみんなネギ山ね。KMT みんな友達みたいなもんじゃん。うん、そうよ、そうよ。都市通制限なんかしてない、なぜなんだろう。ちゃんちゃん3日マジで生きてえやつ。ねえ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 、みんなさ
言うさ、言うって言葉遣いは悪いんだけどさ、みんなが手とかねとかさコメントしてさ、ユウもさそれでさつられて言っちゃうんだけどもうみんなのせいにしちゃう。違います、普段の言葉遣いが悪いから出てしまうのです。人のせいにしない。はい、いいんじゃね。さなんて言ったかな、あぶねーとか、みんないいよ、みんな一緒に言葉遣い悪くなってあ、そういうことか、みんなが私に似てんのか、なるへそなるへそ納得だわ、ごめんね、人のせいにするの違うよ、あなた様のせいじゃないよ。それでじゃあもう俺はコメント参加しないんだからねってならないで、違うから。なことはねえよしゃあねえよな。ちょっとさ、でもさ新潟弁ってさちょっと言葉遣い悪いよね。じゃあみんな、あのみんなは王子様、私お嬢様になるからオッケー。ポキのせい？ポキのせいか。ポキのおかげ。王子様とお嬢様お姫様っていう柄じゃないのでお嬢様の方がいいかなと思います。私はマラは王子でごじゃる。あごきげんようから始まりますよ。かしこまりましたって、素晴らしい、1ポイントわが輩は王子である、ちょっと違うごきげんよう美しいお嬢さんすごい100点100ポイント、それ素晴らしいよ、その調子2倍でとかあります。あ、カニの日ですかね、22日が、あの毎月22日はポイントに2倍です、カニってですて、可愛くて素敵ですわいいよいいよ
何ポイント貯めればポキちゃんに会えるの？ちょっと待って、そんなポイント制にするとこのポイント貯まったら交換しないとってなっちゃうよね。カニをお召し上がりになりますか？いいね。これはね、100ポイント。あー、いいですね。楽しい。みんなありがとう。楽しい、ありがとうみんな。みんなのぞも。楽しい、ありがとうね。皆のども。イエーイ。今日お召しの制服お似合いでございました。ありがとうございます。100ポイント。シワシワ制服、そうなの、なんかでっかい段ボールにそのコスプレのお洋服とかをぎゅうぎゅうに、もうそのでっかい段ボールがいっぱいにあふれかえるくらいの量なんだけど、コスプレがね、コスプレのお洋服たちがもうその奥底に、だいぶ昔の制服だったからさ、みんな久しぶりに見たでしょ、あの茶色いおしゃれ制服。したさ、あの奥底に眠っていたセーラー服を朝取り出して、広げてみたらしわくちゃだったの。おろおろろろろ。しゃあね、しゃあないって思って。そう、あのこれちょっと自撮りしてメールとかチャットに載せんの厳しくないって思って、手でキュッて伸ばしてそしたら手まで映ってた。あの制服は私物、私物です。あ、鏡が壊れた。今日じゃない、昨日。昨日鏡壊れた。久しぶりに壊れた鏡。今さ、割れてないの。それがさ、使えなくはないんだよね。こういう、こう折りたたみの、開けるとここは鏡になっ、ピカーって、ここは鏡になってますよっていう鏡を使ってるんですけど、ここが割れてセパレートになっちゃった。これが折りたたみじゃなくて、もう蓋と鏡2枚。あ、でも鏡自体は割れてないの。だからさ、鏡の部分だけ持ってれば使えるは使えるんだけどさ、どうせさ、カバンとかに入れてたらまた割れるしさ、セパレートされた。
また新しいの買わないといけないね。美しすぎて鏡が耐えられなかったか。うん、そうみたい、そうみたいなんだよ。急にパコって割れて、セーラー服を着たら KMT が喜ぶと思ったんでしょ。ねね、そうだよ。そう、ポキちゃんかわいい。いつものゲラとは違って清掃、こんな子学校にいてほしかったって思ってくれるかなって思って下しわくちゃだったあざと特別生写真出たね。出た。出た。今回もフリフリのなんかレースみたいな、ここレースみたいなのが出たのでチェックです。チェックですって言っちゃう、強制チェックしてねん。KMT には通用しない。でもね、かわいいねって言ってくれたんだからね。この方と、この方と、この方と、ここにいるこの方と。可愛いと思う？ありがとう。今日はね、ここは三つ編みなんかしちゃって、可愛いの、可愛い以外の何でもないというか、というかね。あとね、あんまりここ触覚出さないでね、こういう感じでね、ユーハみたいにしたの。ユーハ、これユーハ可愛いでしょ。ユーハみたい。そんな三つ編みしてたよ今日。見て見てってやって、いや、ちょっと。今日は17歳しか送ってないからセーフ。いやでも かわいいよね。ユハの間に、生写真なぜか毎回買ってしまうの。なぜなぜ。ありがとう。それは本当にそんな解禁賞、ありがとう。その生写真どうしてるの。みんな保管方法はどうなの。アルバムとか買ってるの。ちなみにね、昨日のね、昨日のメールで送ったフランボワーズさんでクレープ見せてる写真は両方ユーハの羽で、しかもポニーテールだから、みんな見てみて。私ね、いつもここ細い毛が一本ピンって垂れてるから、ママにどうにかしてって言われて、ちょっと頑張ってユーハのまねっこしてみたんです、一人で頑張って。
私の頭に見えるのはユーハのマネアルバム見てニヤニヤしながら見てニヤニヤしながら見てたありがとう。アルバムやっぱそうかいるよね。浴衣ワンピースのやつ全く浴衣じゃなかったのにみんなにんゆなちゃん浴衣って言われて、桃のクレープめっちゃ美味しかったよ。届いて写真撮ってニヤニヤして袋に戻しておいてあります。あ、もうあの薄いこのペラペラの袋のままこうやってこれくらいあんの、これくらいババババババって今までのが。ゆう桃大好きなのよ。ちょっと桃食べたくなってきた。食べようかな終わったら。桃のコンポート今日食べてきた。みんな桃好きだね。明日フランボーザさんに行こうかな。行きな。でもねすごいね、もう大繁盛だから車で行くとかだったら、あの車の中で食べるとかもありかも。店内こう写真撮ってパシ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 テイクアウト。桃ピーチひっくり返る愛のマーク。こんばんは。私梨食べてないかもまだ。なんかね前あのいつも通りねエゴサしてたのよ。エゴサをしてたらあのね元ゆなちゃんの顔がタイプって言ってくれてる女の子がいらっしゃったの。えって思って、私あんまりあの女の子はあのあんまりいらっしゃらないんですけど本当にレアなんですよ女の子だから。あ、女の子が可愛いって思ってもらえるのいい、嬉しいなと思ってその投稿を何回も見る。もう一回調べて、もう一回見て、はい、もう一回見てる本当にね、おしゃべり会とかでやっぱり KMT の女の子は二人いつも来てくれる女の子。たまにそのレーンの外とかでこうやって手振ってたらあの隣のレーンで気になったので来ましたって言ってくれて来てくれる女の子はねいるんだけど、いつも KMT だよって言って来てくれる方はカニー。同性に好かれるタイプじゃないからカニそう、チューンは入ってない、入ってない。本当にそうなんだよ。でもね、なんか今お勉強頑張ってる方とかで
現場には行けないんだけどみたいな子はね知ってるんだけどね、会いに来てくれる人ありがとう。みんなそう、本当にさ他の例に比べて私は同性から好かれないタイプ頑張ってこう、ポキちゃんうるさいからさ、やっぱりうるす、なんかあの教室でただたださ笑ってはしゃいでる系女子な感じがしてさ、大丈夫かね。ななみさんのグラビア見る見る、これは見ていいものなのかと思いながら見ますよ。インスタもフォローしてるし、で出てくる、おすすめ。うるさいんじゃない、賑やか。そうだよね、今日さ聞いて、もうこれはさ話したくてしょうがなかった。今日そのおしゃべり会のオンラインのおしゃべり会って、こうだいたい会場の壁に沿って輪になって、メンバーが輪になってオンラインおしゃべり会するんですけど、今日ちょっと会場がいつもと違くて、結構メンバーとメンバーの距離が近かったのね。もうなんかちょっとこうやったら喋れるぐらいの距離だったのよ。だからマネージャーさんに目の前にでっかいその振りとか確認する用のでっかい鏡を置かれて、なんだなんだって思ってたら私の声が大きくて、他のメンバーのその喋ってるマイクに私の声が入るから仕切りを鏡で作られたんだけど今日はメンバーと距離近くて、そう近くがもうほんと3期しかいなかった。なっちゃんが目の前にいて、隣がもっちゃんで、その隣がゆうはみたいな感じで、めっちゃ3期が固まってキュッてなって、わーよっしゃーと思って、お昼一緒に食べれるし一緒に盛り上がれるぞおしゃべり会と思ってワクワクしてたのに、私目の前に壁が作られたんだけど場合によっては横にも作りますって言われて、え？今はそのなっちゃんの目の前、先輩がいらっしゃる部屋の目の前に鏡を置かれて、隣にもっちゃんがいると、場合によってはここにも仕切りを作りますって言われて、え？一人やん実質と思ってそんなことあると思って、でも案の定私がひゃーってか言ったのよ本当に申し訳ない。多分そう、今多分ここにいらっしゃる方のねと喋ってる時にひゃーとか言ってたのね。そしたら普通におしゃべりの中で、あー嬉しいみたいな、言ったらなっちゃんのファンの、そうなっちゃんが話してるところで、今の声誰って聞かれたらしくて、あ今のは多分木本ゆうなちゃんだと思いますってせいせいが言ったら、あー納得ってなったって言われて、うんだよねみたいな、なんかごめんみたいな感じだったの。私やっぱさうるさいんだよ。どう？こんな私。やだな。
みんなと賑やかにおしゃべり会やりたいのに、私だけなんか隔離されんのすごい嫌だ。え、何の鏡、最初なこれなどういう意味ですか、何の鏡ですかって言ったら、あの他のメンバーのとこに声が入らないようにって言われた。はい、気をつけますって言ってさ、ガチで注意される、もう結構注意されてる、なんかあの他のメンバーのところに入らないように、あ、すいません気をつけます、場合によっては隣にここにも仕切り作るのでって言われて、すいません頑張りますってひゃーって言ってんの、おバカさん、やだよ、五十音中じゃないとやだよ。そう、楽しくねおしゃべりしてるっていう意味なんだけどね、私のその笑いは楽しいですっていう盛り上がりなんだけど、まあその4人でいるとだいたい喋ってんのはもっちゃんか私なんですけど、そういう話を今日してたの、ほんとこの4人でいるとゆうなばっかり喋ってるよね、あ、もっちゃんもかって言ったら、あ、私のは独り言だからって言って も私ばっかり喋ってる、今日4人でご飯食べたんけど、あのスイスイが一人で食べ始めようとこうやってスプーンこうやってやってたから、え、一緒に食べるって言ったでしょって優が言ったら、なんかごめんみたいな顔、本当に申し訳なさそうな顔をされちゃって、いや待って、そんな顔をさせるつもりはなかった、ごめんって言って急いでなっちゃんの隣行って食べた。お腹空いてたんだよな、なっちゃん。え、ごめんごめん、食べよう、いただきます。なっちゃん言うな、もっちゃん言うはでテーブル囲んで食べたよ。これ絶対山椒入ってるよね、え、待って、これさ、え、ちょっとさ、このさ葉っぱさこれじゃないとか、え、今日えのきだったんだけど、みんなさ、えのき、えのき、っていう論争をしてて、え、これさ、え、あ、これえのきなんだ言うって、あ、言ったらなっちゃんが、え、あ、出たえのきって言われて、なんのこっちゃって思ったら、そのなっちゃんの中でなっちゃんはえのきらしいのね、ゆうがえのきだったから、あ、えのき派ねみたいな盛り上がったよ、イエイ。えのきで盛り上がれる4人すごくない？で、なっちゃんしめじダメなんだって、ゆうもしめじダメじゃん、それでなんかどのキノコなら食べれるかみたいな話題。はい、57分です。
お時間です。はい、団長読みます。あー、髪の毛抜けた、やだ。もうただでさえハンディファンでちぎられたんだからもう抜けないでほしい。13位リュウさん、ありがとうございます。12位リーヤマさん、ありがとうございます。11位ビールバラさん、ありがとうございます。10位キットモエライン33333333、ありがとうございます。9位トシさん、ありがとうございます。8位ユウキさん、ありがとうございます。7位トモジーシャリゾーチュン、ありがとうございます。6位ヒロイチさん、ありがとうございます。5位マコイモさん、ありがとうございます。4位ノーネームさん、ありがとうございます。3位 70% のアベベさん、ありがとうございます。2位クニさん、ありがとうございます。1位片山さん、ありがとうございます。今回もたくさんコメントギフトありがとうございました。全部読めなくてごめんね。今日も一日お疲れ様でした。明日も頑張ろう。明日、あとじゃ行く人どれくらいいんの？あとじゃ東京、あ、違うわ、東京じゃない、あれ神奈川なのか。わあ、いいな、楽しんできて。ゆうも行きたい、ゆうも行きたいよ。バイバーイ、ごきげんよう、おやすみ。いいな、連れてってよ、ゆうも。おたかつ、おたかつ、へいへい。そうだった、言わせなかった。ポキちゃんは天使で可愛くて素敵、ありがとう。バイバーイ。